はい、どうも、カードショップ桃亭の山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日18時に MTG 関連の動画をアップしています。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録、あと高評価、グッドボタンよろしくお願いします。はい、本日紹介するデッキはこちらです。マルドゥ装備ということで、はい、勇者を軸にしたデッキですね。はい、レシピの方が死のタリスマンが1、熱烈な勇者が4、チームのペナントが4、影槍が4、微風のブーツが3、ファイタークラスが4、鏡の盾が3、静まりの呼び声が2、鍵斧が4、無謀な船員が2、古代を継ぐ者ナヒリが2、エンバレスの宝剣が2、平地が4、山が5、陽光のぼりの小道が4、荒廃踏みの小道が4、深淵の小道が4、サバイのトライオームが4ということで、はい、勇者に装備品をガンガンつけて、殴っていくっていうデッキですね。はい。かなりシンプルです。勇者最悪この船員とナヒリでクリーチャー出していけたらいいんですけど、ここら辺ね、4マナなんで、ちょっと遅い。やっぱり初手で勇者出していけるのが一番いいかに、2ターン目、3ターン目装備品並べて、4ターン目、ここら辺出せれたら理想的なのかなって感じですね。はい、それじゃあ早速やっていきます。はい、プレイ。さあ、対戦相手が先行。7枚でキープ。それじゃ熱烈な勇者。さあ、アタック。ターン終了。勝利した冒険者か。先制攻撃はあれか、攻撃の時だけか。それじゃあチームのペナント。さあ、アタック。ターン終了。さあ、警戒トランプル持ってるんで、なかなか優秀ではあるんですけど。あら、ポータブルホール。それはちょっと相性悪いか。ちょっと厳しいか、どうでしょう。さあ、鍵斧もつけましょうか。これで44。さあ、アタック。44先制攻撃、警戒トランプル。ターン終了。そして次のターンはハンコンもつけて殴っていきたい。さあ、OK。さあ、ブロックしない。さあ、土地を出す。ファイタークラス。はい、影槍。さあ、66先制攻撃、トランプル警戒ハンコン。
ターン終了。さあ、勇者一体で攻めきれますかね。次のターン、普通の土地来ればね、エンバレスの宝剣打てるんで、そのまま押し切れると思うんですけど。まあ、これは全然 OK ですね。OK なんかな？なんか変なんないか。カード1枚引くか。ブロックしない。はい、対戦ありがとうございました。さあ、7枚でキープ。まあ、ちょっと土地が欲しいハンドですよね。勇者いるから、ターン終了。土地が欲しいね。はい、鏡の盾。さあ、土地が来た。何持ってきます？いや、違うか。先に並べよう。こうマリアニか。さあ、ファイタークラス。鍵斧の。さあ、熱烈な勇者。さあ、ガンガン装備をつけていく。さあ、アタック。カードを引いて、カード捨てるか。はい、捨てます。ターン終了。あ、今出せたんか。出せたね。まあまあいいか。さあ、鍵用の。さあ、アタック。ターン終了。あ、カード引く。お、鍵槍来たね。これありがたいね。鍵槍もつけとこう。はい。ターン終了。早くエンバレスの宝剣が欲しいね。ハンコンついて。難しいな。ファイタークラス。死神のタリスマン。さあ、装備させる。チームのペナント。さあ、装備させる。さあ、アタック。はい、カード引く。カード捨てる。ターン終了。さあ、1点突破成功しますかね。
はい、なんか出てきた。ボアホールド。アーティファクト1つかエンチャント1つを破壊する。何破壊？あ、影槍破壊されたのか。まあでももう普通にブロックですね。ロアホールドに打ち勝つ勇者。さあアタック。はい、対戦ありがとうございました。さあ7枚でキープ。はい、影槍ターン終了。さあ上陸デッキですかね。はい、鏡の盾ターン終了。さあめっちゃ勇者来てほしいな。恐れなき子。おお、来た来たけど、ショックぐらいは普通にありそうだね。鍵用のターン終了。さあフルタップ来ないかな。恐れなき子。もう一マナ来い。フルタップしてくれないっすね。もう確実になんかあるよね。ここで止まってるからね。ターン終了。まあショックを持ってるんでしょう。ダメだね。あと1マナ使ってくれないと。もう1枚熱烈の勇者引くぐらいしかないか。無理だな。もうでも使うしかないよ。あれ？ショックじゃなかった。立腹とかなんかな。何だったんだろう。まあもうこれで勝ちですね。さあとんでもない化け物勇者が生まれました。アタック。さあ発展回復。そしてカード1枚引いてカードを捨てる。最強のカード来ましたね。鍵用のはい、ターン終了。15、17、呪言、トランプル、ハンコン警戒、飛行先制攻撃。もう、赤ではどうしようもないよね。さあ、ブロック。15点回復、これはやばい。もう全く痛くないっすね。さっきショック何だったんです。でもショックさっきからあるからショック持ってたんじゃないかな。はい、対戦ありがとうございました。
さあ、対戦相手先行、ちょっと反動重たいな。さあ、熱烈な勇者アタック。難しいところなんだけど、どっち引くことを祈るか。ファイタークラスであれば、ハンコンじゃ鍵ありだよね。スターダック、土地を引いてほしい。とにかく土地を引いてほしい。セテッサの勇者を土地を引いた。これはめっちゃ強い。さあ、1点突破やっていきましょう。さあ、アタック。ターン終了。なぜかブロックしてこなかった。さあ、向こうも相当やばいだろうけど、こっちもその点は負けてない。46、強いね。土地を出して、さあ、鍵斧をつける。さあ、熱烈な勇者。さあ、アタック。さあ、ハンコンが偉い。これはターン終了。さあ、次のターン、エンバレスの封建で一気に詰めていきたいですね。はい、キラキラするすべて。ああ、向こうもハンコンか。強いね。しかしですね、77、強いっすね。13点、なかなかやばい攻撃力。さあ、アタック。エンバレスの封建。はい、対戦ありがとうございました。さあ、対戦相手が先行。はい、7枚でキープ。ターン終了。さあ、鏡の盾。バーバリアンクラス。熱烈な勇者、影あり。さあ、アタック。ターン終了。はい、選択。
すべて速攻を持った。さあ、ターンもらいます。あ、これはめっちゃ強いね。チームのペナント鍵用の、さあアタック、ターン終了。あ、ウィーゴサライ、はいはい。青はなかなかこれ対処するの難しいんじゃないかな。さあアタック、さあ借りて、さあ鍵用の、さあつけてターン終了。さあピクシーの案内人、はい、対戦ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。マルドゥ装備ということで、まあ結構ね、定期的にやってるこの熱烈な勇者とリアニメイト、あとひたすら、勇者に装備させるときにコストのかからない装備品をずらっと並べていくと、まああと無謀な船員とナヒリ、まあここら辺、まあ軸で動いていくデッキなんですけども、まあなんだろうね、一点突破がすごいなかなか面白いですね。特に鏡の盾をつけた時に対処できないデッキとかだと、この勇者を止めるのがかなり難しい状態になっていきますん で、まあもし勇者倒せても無謀な戦意ですぐに盤面をね作り直すことができるっていうのがね、非常に強みじゃないかなと思います。はい、まあそんな感じでね、今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。